秘宝、大谷翔平さん、何かを決意。大谷翔平さん、何かを決意。また今年もか。ああ今年もか。もっとキレてええぞ。ダメだこいつら。そらそうなるわ。男大谷、ドジャース行きを決意。大谷、俺は6回無失点1安打だった。大谷がホームラン打ってれば勝てたんだよな。エンジェルスの開幕戦にふさわしい幕開けだったな。いかにもエンジェルスで良い試合だったよ。やる気が下がった、チームメイトの評価が下がった、ドジャースの評価が上がった。開幕戦の先発が10奪三振以上、無失点なのにチームが負けるのは史上初らしい俺たちのショーがまたやってくれたな。そろそろパワプロで負け運つきそう。マジで今すぐ移籍してええやろ。WBC の投手陣との差がひどすぎる。そらトラウトも感情なくすわ。アナハイム監獄の名前は伊達じゃないな。あいつらエンジェルちゃうやろ。サタンやサタン。